Malapit na kami sa Mother Bokojo Mother Farm. おお、うまいな。うまい、慣れてんな。おお、すごいすごいすごい。おお、すごいすごい。おお、すごいな、慣れてるね。Thank you。Silin mo! Oh. またこちらの参加イベントの方は料金のチケット等は一切ありませんので人数制限もですね、一切ありませんのでね、来店でチケットされるお客様いらっしゃいましたらご協力いただきますので、後々皆様の方にグワッと集まります。はい、なのでこの子たちにご飯食べられないようにご注意をお願いします。じゃあこの辺りかな、ストップお願いします。今からは間近で見ていこうかなと思います。Dito naman tayo sa
コロギ和牛。Kaya pala masarap ang karne nila kasi kain tulog lang daw talaga yan, hindi pinapalakad sa labas. Kung papalakarin daw sa labas, yun daw ay medyo titigas daw ang karne. Kaya ang kurogi wagyo hindi pwedeng palakarin sa labas. Kain tulog lang daw talaga ang trabaho nila. Kaya pala masarap ang karne. Hello! Dito lang daya makikita. Dito lang daya makikita. Ito ay Highland Castle といいまして、すごく立派な馬と特徴。先ほど通過しました馬とロバがいる場所に行きたいと思います。では皆さん問題です。馬とロバ分かりますか？ちなみに今馬がなんとロバに耳、はい、正解言ってくださった方いますが、今近づいてきてる子がロバです。下の横もグレーの子もロバです。何が違うかというと耳の長さ、ロバの方が長いのにしてます。あとは今3頭、ね、馬が奥にいるんですけど、尻尾がふさふさしてませんか？あ、本当ポニーテールです。女性の髪型の形そのまま。シャイナこれよ。なので尻尾を見ていると、ふさふさの足の上で羊を動かしてくれたわけなんですね。さあではご覧いただきましょう。橋を渡る羊たち、今ね勢いよく登っていきましたが、牧羊犬が近づくのにちょっと時差をつけました。なので羊が走っていたんですけど、ちょっと止まってくれたんですね。そして今はまた後ろからゆっくり近づいているので、羊もゆっくり橋を渡っていきます。近づくペース、感覚、まあ、これもね調節していって、羊のね動きなどを変えていきます。トラクターもうまく使っていくと、こういったね親に見せることもできるんですね。では頑張ってくれました。牧羊犬ストロングアイ、ヘディングダックのルイ、そして最後あラストコロマで見せてくれました。次回はミシェルでした。ありがとう。かっこいいので下見てみましょうか。はい、ジャンボー。ありがとう。あれがゆっくり見せてくれてます。ヤッホー、ジャンボー。さあでは今日はちょっと虫たちの配置が素晴らしすぎて情報が多い。右にはジャンボくんがいます。今年生まれた子羊ですね。
早いですからね。Thank you.